発表を進めていきます。今回来ていただいている方は大体の人がこれに当てはまるんじゃないかなと思うんですけど、対象としてはドローンコードもほとんど知らないけど、何かしら興味があるから来ていただきたのかなと思っています。あとロスですが、先ほども紹介があったんですけども、多分あまりご存じない方の方が多いんじゃないかなと思います。私自身もこのスライドのまとめることをしようとしたところまでロスを、知ってはいたんですけど、あんまり触ったことがなかったんで、そういった人にも初心者の気持ちでお伝えができるんじゃないかなと思います。あとはLinux の基本的なコマンドの使い方、ls でチェンジディレクトリとかそういうのは知ってるというふうに進めていきます。で自己紹介です。ハンドルネームクマダスと言います。本名坂手です。自称組み込み屋さんということで所属いろいろ書いてるんですけども、まず最初に日本アンドロイドの会のドローンワーキンググループ、これはいつしたかな、昨日かなはい。でもう一つが神戸支部ですね。もともと私兵庫県出身で、神戸支部の方この会場にも1名かな、もしかしたら他にもいらっしゃってるかもしれないんですけど、そこでもともと活動をしていて、仕事の都合でこちらに来ました。で他にはヤクトプロジェクトっていうのがあったりだとか、それの勉強会開いたり、あとは財前ジャパンコンソーシアムって朝来ていた人はちょっと話聞いてるかもしれないんですけど、スマートフォンの OS じゃない方に主に触ったりしてます。でドローンとの関わりとしてはもう触ったことがほとんどないと言っても、ここで今触ったぐらいのレベルでしか触ったことはないです。で学生の時には制御理論の研究室で、制御理論って何やねんっていう話なんですけども、そういった、ところにいましたので、姿勢の制御だとか、モーターどんだけ回したらいいんだとか、そういったのの計算だとかに興味があります。でこのセッションを、聞いていきますと、風の日でも雨の日でもドローンを飛ばせるようになります。ただしパソコンの画面の中で。シミュレーションの環境を整えていきます。でゲームのコントローラー、具体的に言うとここにある Xbox360 のコントローラーなんですけども、USB でパソコンにつながります。これ使ってドローンを操作できます。でその他にロスが、どういったものか簡単にご紹介すると、あとはちょっとしたコマンドが使えるようになれたらいいなと思っています。で、初心者の僕が詰まった箇所も含めて紹介していきますし、あとはドローンコードに興味を持つきっかけになればいいかなと思っています。それでは始めていきます。発表の流れとしては、シミュレーション環境 SITL っていう呼ばれているんですけども、これの概要で、その後セットアップとデモでロスについて、話して、でそのシミュレーション環境の中身ってどんなものなのかっていうのを覗いていきます。まずはシミュレーション環境ってどんなものなのかっていうのを見た上でロスについていくという流れにしたいと思います。はい。でドローンコードのプロジェクトっていうのが、これ図ちっちゃくて全然見えないと思うんですけど、こういうブロックの図があって、で今回触るのがこんだけブロックがあるうちのこの辺になります。でドローンの実機ですね。こういうクワッドコプターだとか、そういったものそのものに乗るソフトウェアではなくて、パソコンの上で動作させるようなシミュレーションのソフトになっています。で、PX4 って書かせていただいてるんですけども、ドローンコードの中でなんか大きな流派じゃないですけど、なんかそんなものが PX4 と ATM アートパイロットっ
の2つがあるんですが、今回は PX4 の方を見ていきます。で PX4 の構成がこれ全然見えないですね。こんな風になっていて、下の方にハードウェアのアブストラクションレイヤーがあって、ここにシミュレーションしますよっていう部分が、ハードウェアのレベルから OS ドライバーを通して、書かれています。でこっちの方は実機を使う場合はこういうのを使うんだよっていうのが書かれています。でその上なんですけども、ここに書かれているのがフライトスタートか、ここが制御のコードになっていて、その上にマブリンクっていう通信のレイヤーがあります。でここでちょっと抽象化されていて、マブリンク使えるものだったらいろんなものから通信ができるような形になっています。で、この中でロスが一番上にいるんですけど、ロスからマブリンクを介して、飛行の指示ができるというような形になっています。で、今回シミュレーションの環境として扱うのが SITL って呼ばれるもので、その反対で HITL っていうのもあるんですけど、一つずつ見ていきます。シミュレーションインザループっていうのが SITL ですので、ポスト PC 上で全ての計算を実機なしで行うと、クワッドコプターとかそういうなんですかね、フライトコントローラーですか、そういったものを実際には使わずにシミュレーションを行います。で新しいアルゴリズムであるとか制御速、どういうふうにモーター回したらいいのかとか、そういったののテストに向いています。ただし、実機を使っているわけではないので、ハードウェアのタイミングであるとかスタックサイズの制限だとか、そういったものは考慮できません。でその一方でハードウェアインザループだとどうなるかというと、実機を使用します。で、実機にフライトコントローラーにシミュレートしたセンサーデータを流し込んで制御信号を取り出すというような形でシミュレーションを行います。で無線でやるとそこの通信が十分に早くできないんで USB 接続で使いますよということで、なんかこう飛び回ってる状態でシミュレーションを行うのかというとそういうわけではないです。で、今回見ていくのはパソコン上で、どういうふうに飛ぶんだろうかとか、そういったのを見ていくようなシミュレーションの方になります。で、SITL の構成がこれちょっと色が悪かったかな、見えるかな、こんな、ブロック図になっています。本当はホームページ上でもネイティブ環境が推奨されているんですが、手軽さを重視して今回は仮想環境を使っています。で、OS としては Ubuntu の 14.04 を使っています。で、その上に Docker でコンテナ型の仮想化の、フレームワークですかねを使っていて、その上でまた同じ Ubuntu 14.04 を動かして、その上に、開発環境を置いているという形になっています。必要な機材としては、そこそこの性能の Linux のパソコンと Xbox360 の USB のコントローラーで、Ubuntu と Docker と ROS を使っています。で、セットアップの手順をこれから順に見ていきます。で、まずこれからの手順なんですけど、Pixfork っていう、ドローンコードの関連プロジェクトというかですかね、そちらのホームページに書かれている手順を若干修正加えたものになっています。そのままだと引っかかる場所があったので、そこは、スライド上で訂正しています。で、OS のイメージだとか開発環境だとかソースコードだとかいろいろダウンロードするものがたくさんありますので、容量制限のある回線では気をつけて、行ってください。私は容量制限に引っかかりました。で、あとはゲスト OS、Docker 上でゲスト OS 仮想の部分図を起動しますけども、画面なしで起動しますが、X サーバーっていうのを経由してホスト上でウィンドウが開くと
ちょっと変わった構成というか、私は初めてやったんですけど、そんな構成になっています。では、手順に入ります。まず Docker のインストール、ホームページ見てその通りにやってください。で、Linux の場合はもうこの1行で作ります。中でそのグループの、変更を加えている箇所があるので、一旦ログアウトしてからログインし直した方が良いと思います。で、動作確認はこのコマンドでできますよということで、これはさらっといけると思います。で、先ほど言った X サーバーの話なんですけど、これも初めて打ったコマンドなんですが、X ホストプラスっていう、コマンドを打つと、そのパソコンにつながるマシンに対して X サーバーを公開するという形になります。で、IP アドレスを後ろにつけてあげて制限することもできるみたいなんですが、とりあえずホームページ上でもこの手順で書かれていたので、一旦これで進めていきます。Docker 上で Ubuntu を立ち上げましょうというところで、ここからが、すごい長いコマンドがちょこちょこ出てくるんですけど、sudo つけて Docker のランするので、権限をつけて、で、なんか X のファイルですかね、ディレクトリをリードオンリーでマウントして、環境変数ディスプレイを渡して、名前、ですかね、Docker でイメージを新しく作りますので、それの名前を、これ何でもいいんですけど、SITL っていうのを仮につけています。で、IT は見たの忘れましたけど、まあ、よくつけるオプションですね。あと、この px4io すら px4 ロスフルっていうのが、ここは多分この中で一番重要なやつで、ロスドローンコード上に公開されているイメージですね、を取ってくる指定になります。で、一番最後のバッシュっていうのは起動イメージを取ってきて、スタートした後にバッシュを開きますよっていう指定になっています。で、さっきのコマンドを叩くと、イメージをダウンロードしてきて、ダウンロードしてきたイメージが立ち上がって、でさらになんか必要なパッケージをインストールしてっていうのが結構しばらく待たされます。で、これが終わると、普通に Ubuntu にログインできたような状態になるんですけど、後々 unzip っていう、unzip っていうコマンドというか unzip ですね、が必要になるので、この時点で先にインストールしておきます。ここはちょっと手順と変わっているところですね。で、その次に、ここから手順通りなんですけど、SITL っていうディレクトリをして、networkspace.bash っていうファイルがここにあるので、これを実行すると。作業ロスの作業ディレクトリを作ったりだとか、必要なソースコードを GitHub から5個ほどチェックアウトしてきて、でその後ビルドまで全自動でかかるような形になっています。でさっき unzip を先に入れましょうねっていう話をしたんですけど、unzip 入れてないと今のコマンドシェルスクリプトを実行する時点でエラー、ジップがないよっていう感じのエラーが出て、止まります。もしそうなった場合はこんな基準で復帰してねっていうことがここに書いてあるので、もし後で家に帰ってからハマったっていう場合はこの辺を参照してみてください。これで一応セットアップ完了。割とサクサクっとつまらなければサクサクっとこれという形になります。で、環境変数をちょっと設定してあげる必要があるので、ソースっていうコマンドを打って、で、このロスローンチっていうコマンドを答えて、引数こんな感じで与えてあげると、こんな感じの
こう平面がドワーって広がっていて、その真ん中にクワッドコプターが、これアイリスっていう1台らしいんですけど、それがちょこんと、落っこちてるような状態の画面が出てきます。で出てくるんですけど、このままだと操作ができないので、コントローラーの設定を進めていきましょうねっていうのがこれから入っていきます。で Xbox360 のドライバーを入れるための手順っていうのはネットに一応書いてあって、でUbuntu よく使われている方ご存知かと思うんですけど、 PPA っていうのがあって、なんだろう、オフィシャルのパッケージではないんですけど、サードパーティーですかねが有志だとかが公開してくれてるリポジトリがあって、そこにドライバーが登録されます。でそれを使って入れてやるとすんなり動くかと思ったら動かなくって、でこれを入れると、XboxDRV っていうののデーモンが起動するんですけど、これがどうも悪さをしてるみたいで、一回止めて自分で叩くということをすると認識するようになります。で、うまく認識する、うまく認識しないってどんな状態かっていうと、デモを止める前、普通に ATA からインストールしてきた状態でこのコントローラーを1つつなぐと、なんでかよくわかんないんですけど4つジョイパッドが認識されると。で、1つプロパで見てみると、どうもなんかここに出てくる状態もおかしい。でデモ止めた後やってあげるとこんな感じで、スティックがアナログのスティックが複数あって、アナログのボタンを2つあってみたいなのがちゃんと認識する形になります。でこれができるとやっと操作ができるようになります。で、午前中はないか、午後の早めのセッションでアームがどうとかアームドがどうとかっていう言葉が出てきたんですけど、いまいちこの言葉って何か僕もよくわかんないんですが、とにかくアームっていうのをするとこのプロペラが回り出します。でその逆の操作でディスアームっていうのをすると安全に停止するというようなコマンドを表しているようです。2本のスティックを内側に両方持ってくるっていうちょっと特殊な操作をしてやるとやっとプロペラが回り出すので、最初全然分かんなくってこう適当にくるくる回してたらたまにプロペラが回り出していきなりひっくり返るみたいな、そんなことがよく繰り返されてました。で聞いてみたらアームっていうコマンドがあるんだよっていうのを教えてもらって、ああなるほどこういうことかっていうことになっています。でXbox360 のコントローラーを買ったのってもともとはこれだったらデフォルトの設定でちゃんとキーアサイン変更せずにいけるよっていうことで買ったんですけど、なんかどうもおかしいんですね。右スティック左右で下降上昇で普通は上下にすると下降上昇になってほしいんですけど、とかあとは一番面倒くさいのがこの右のR ボタンがアナログ入力になってるボタンがあるんですけど、これが水平移動に割り当たってて、こう微妙な押し具合でやっと止まるみたいな状態になります。なんでちょっと触って離しちゃうとすぐに引き換えます。で、あとはモードの切り替えが、オートとマニュアルとあとポジションって書いてたような気がするんですけど、ちょっとここのアサインがどれがどれだかいまいちよくわからない状態になっています。多分 X が一番 X ボタンを押した時が一番綺麗に動いてるような気がします。で、キーアサインがなんか変なんでちゃんと操作できるように変えたいねっていう話があるんですけど、変更の方法が2つあって JS テスト GTK っていうさっき
画面が出てきてたんですが、あれ、気づいたか。この画面ですね。この画面からマッピングっていうボタンがあるので、ここからアサインの変更ができるはずです。はずって言ってるのはやったことないんでまだ試せてないんですけど、あともう一つ方法があって、さっきのシミュレーターの画面を出すときにローンチファイルっていうのを呼び出してるんですが、そのローンチファイルにアサインを変更するような記述が書けるようになっています。でそれを書いてあげると、それでも変更ができるはずだと。また気が向いたら試してみてください。でその他でいくと、さっきもこれとほぼ似たようなコマンドを書いてたんですけど、ロスローンチの DX4 のっていうここまで一緒で、ここの後ろのところにローンチファイルっていうのが指定されています。で、ここのファイルはいくつかテンプレートですかね、サンプルで置いてあって、これを例えばハウスワールドっていうのに書いてあげると、こういうなんかバーガー屋さんが出てるような、ワールドに切り替わったりとか、あとはここの AR、さっきアイリスっていう機体を使ってたんですけど、AR ドローンっていうのをすると、なんかちょっとこういう鋭い感じの機体に変わったりします。で、ドッカー上でシミュレーターを起動してみたいなことをしてるんですけど、これを終了するときどうするかっていうと、なんかこれも正しい終了の仕方がいまいちまだよく分かってないんですが、3D のシミュレーションの絵が出てるところのウィンドウをピケで閉じてあげて、それだけだとどうもターミナルの方からが戻ってこないんで、コントロール C をすると、しばらくすると、Docker の Ubuntu のコマンドが打てる状態まで戻ります。で、そこからまたロスローンチを打てば新しく、ウィンドウが出てきてシミュレーションができますし、もうそれで終わりでいいよっていうことであればコントロール D を押してあげると Docker から抜けて、バッシュが、閉じられます。でちゃんと終了するんだったら Docker ストップ SI というふうにしてあげると、コンテナが終了します。で再開するときはこんな感じのコマンドを打ちます。もともとここに相当するのを最初の手順だと Docker run っていうコマンドでやってたんですけど、一回イメージからコンテナっていうのが上がると、今度はそのコンテナをスタートするだけで済むようになるので、こんなちょっと短い感じのコマンドで済むようになります。で、いろいろ話してきたんですけど、実際に動いてるのを見た方が楽しいなので見ていこうと思います。で、今右側にこう文字がドワーッといろいろ並んでいるところが、Xbox のコントローラーのドライバーを、動かしているところです。でこうグリグリするとドワーッと流れていくような形になっています。で、これをつなげた状態で、もう一つの方はもうすでにDocker上の仮想の部分に入ってビルドも完了している状態になっています。で、この状態からロスローンチっていうのをしてあげると、待つんですけど、そこにほぼまたで、これでこの真ん中のところにドローンが
出てきました。で、最初はここでどうやって操作したらいいのかってすごい悩んだんですけど、今は分かるので触ってみると、どうしたらいいのか気をつけてください。今コントローラーがあるんですけど、これを、アームのコマンドに倒してあげるとプロペラが回り出します。で、こう上昇したりだとか、行き過ぎない行き過ぎない行き過ぎない、こうしてあげたりだとか、あとはごめんなさいテンパってるこういう感じで水平に移動したりだとかっていうようなことができます。ドローンの操作にあんまり慣れてないっていうような方だと操作の練習にもなるかもしれないです。で、もともとさっき R のトリガーがどうとかって言ってたんですけど、それを試しに押してみると、一番最初は離した状態でほったらかしてると値が更新されないんで何の入力もない状態になるんですけど、今はだいたい真ん中ぐらいまで押してあげました。で、離すと、でもそんなにもモードによってすごい勢いで動いたりするんですけど、モードを切り替えると、ちょっと待ってで、これマウスとかでこうやると、ここでひっくり返ってこうのたうってんのを見える。あとは発表資料の方に書いてなかったんですけど、こういう四角形とか円の球体ですかね、こういったオブジェクトを配置したりだったり、そのドローンでうまく飛んでやると、この上に止まったりだとか、この球体を転がしたりだとか、ドローンで球体転がすっていうのはなかなかできないと思うんですけど、そういったこともシミュレーション会の中であればできています。これで一旦デモを終わりにしてます。で、今シミュレーションの環境をパラパラっと眺めていただいて、でロスってどこにいたんだよっていうのがあんまり見えない状態かなと思います。で、中ですごいたくさん使われてるんですね。でロス、今村さんの紹介にもありましたけど、ロボットオペレーティングシステムの略だそうです。でロボットのソフト開発のためのフレームワークになっていて、ハードウェアの抽象化だとかデバイスドライバーライブラリ視覚化ツールはこれ結構面白いんですけど、そういった、例えばこう車がこう自動運転で走ってて、こうレーザーなんかキネクト的なものを振り回して、こう道の地図を自分で作りながら進んでいくと、なんかそういったのを可視化するようなことができるツールがあったりします。であとはメッセージ通信パッケージ管理など提供で、このメッセージ通信っていうのがちょっと面白くって、ロスの中でノードっていう単位があって、そのノード間でフレキシブル、ノード間で通信ができる仕組みがあって、こううまくつながったりだとか外したりだとかっていうのができるような形になっています。で、BSD ライセンスで公開されています。で、多分
全然覚えてないと思うんですけど、さっきの今までのスライドの中にキャトキンメイクっていうのがちょっと発音よくわかんないんですけど、そういうコマンドが1回出てきてました。で、これ何かっていうと、ビルドするときに使ってたコマンドなんですけど、メイクの代わりみたいな感じですね。で、これがそのロスのオフィシャルのビルドシステムで、もともとロスビルドっていうものがあったんですけど、これを改良して、できた後継になります。で、キャットキンだかキャトキンだかなんかよくわからないんですけど、これ何なんだっていうのでちょっと調べたところ、日本語で言うと微乗過剰っていうらしいです。何なんだっていうのは変わらない。調べてもまた調べないといけないっていう状態なんですが、イメージ検索するとすごい分かりやすくって、こんなやつらしいです。猫の尻尾みたいな形をしたその小さい花の集まりのことで、キャットっていう文字がついてきてるのかなと思います。で、なんでキャトキンがここで出てくるのかというと、ロスの開発を以前していた、今もちょっとよくわからないんですけど、現状は、ミローズガラージ社っていうのがあって、このミローズっていうのが柳なので、柳の、お花っていうことで、キャトキンっていうのが名前にちなんで名付けられたというふうに書いてありました。で、キャトキンメイクの他に出てきたコマンドとしては、シミュレーションを実行するときのロスローンチっていうコマンドが出てきてました。で、このロスローンチっていうコマンドは、この引数で出てきてるローンチファイルですね。こちらに記述した設定で、ロスを起動するっていうんですかね。っていう感じのコマンドになっています。で、このローンチファイルの中身どうなってるかっていうと、XML ファイルで記述されていて、なんかいろいろパラメータが、記述されていました。で、空っぽのワールドだよとか、機体こういうやつ使いようとか、あとはこのファイルにキーマップも追加していくというような形になります。で、これちょっとごめんなさい、小さめなんですけど、これ新しく出てきてるコマンドです。で、ロスってすごい面白いなと思ったのが、この辺のコマンド触った時なんですけど、ロスバンクマインドロス CPP っていうふうなことを書くと、ロス CPP っていう名前のパッケージを飛ばします。これは、はいはい、感じなんですけど、でロス CD、ロス CPP ってやると、このロス CPP のパッケージのあるディレクトリに移動します。で、ロス LS ってすると、その係数に指定されたパッケージのところに移動します。移動じゃないな、中身が出てきます。で、この G6 なんちゃらとかロス CPP とかいうのパッケージの名前なんですけど、これのパッケージのある場所っていうのがいろんな場所にあるんですね。いろんな場所にあるんですけど、同じようにして扱える。で、しかもタブ保管ができるっていうので、すごい便利だなっていうふうに感じたものでした。で、こういう例以外にもたくさんロスのコマンドってあるんですけど、もし、SITL だとかドローンコードを触っていくんであれば、その辺のコマンドもちょっと勉強していただくと、より中身が理解できるかなと思います。で、SITL の中身に関して、ちょっとだけ紐解いたんで、それについて見ていこうと思います。で、チェックアウト、途中でシェルスクリプトを実行しただけなんで、中身見てないんでわからないと思うんですけど、5つの、リポジトリからソースコードを取ってきている場所がありました。で、その5つのソースコード、それぞれ何が入ってるのっていうと、ファームウェアっていうやつには AX4 っていうこの、ドローンの2つあるプロジェクトのうちの1つっていうんですかねの、制御のコードだとかミドルウェアが入っています。で、もう一つのパッケージはキャトキンシンプルっていうやつで、これはあんまり僕らから見ると意味はないんですけど、キャトキンっていうビルドシステムの、便利なパッケージですと。で、
ロスのパッケージだとそのパッケージの依存関係っていうのが記述できるような場所があって、そこに書いてあると、依存関係をインストールするときに解決してくれたり勝手にしてくれるんですが、その記述をより簡単にするためのパッケージのようです。でそれを使っているのがこの Glog キャトキっていう、パッケージで、こっち何かっていうと Google のログを、出すためのパッケージがあるので、それを、キャトキンで使えるようにしたという形でした。で、残りの2つはちょっと主要な感じですかね。1つが WAV コム、多分コミュニケーションの略ですけど、WAV って最初の方の図ってちっちゃくって見えないですよねって言いながらこの辺で話をしてた図なんですけど、WAV リンクっていうのがあって、それで抽象化していろんな通信ができるよっていうやつの WAV です。でそれのメッセージだとかサービスだとかっていうのを定義するパッケージになってます。ドローンコードでは非常に重要なパッケージになると思います。で、最後の一つがローターズシミュレーターっていうパッケージで、WAV ガゼボってまた新しい名前が出てきたんですけど、ガゼボっていうのがロスを使った、ドローン向けなのかどうかよくわかんないんですけど、シミュレーターの、一つです。で、このパッケージの中では、マルチローターのモデルっていうのは、クワッドコプターとかそういったマルチローターの、機体をいくつか中に入れてくれています。でその他にもセンサーのシミュレーションだとか、制御機だとかワールドとかジョイスティックのインターフェースとかっていうようなものが入っています。でさっき依存関係の話をちょっとしたんですが、losdep っていうコマンドがあります。でこれがロスのディペンデンシー、依存の解決を行うコマンドで、losdep の何だったっけな、インストールパッケージ名みたいな感じですると、そのパッケージに必要なパッケージだとか、コマンドだとかっていうのをインストールしてくれるようなコマンドになっています。パッケージ .xml っていうファイルに依存関係を記述するんですけど、さっきアンジップが依存関係がうまく解決できなくてインストールで言ってないかな。アンジップを事前にインストールしてねって言ったところがあったと思うんですけど、ここにちょっと問題があったみたいで、ちゃんとパッケージ .xml アンジップって書いてあるんですね。アンジップ以外にもいくつか書いてあって、そっちの方の依存関係がどうもちゃんと解決できてないみたいで、それが原因でアンジップがインストールされないから、あそこがすんなり通らないというようなことになっているようでした。でとりあえずではアンジップを手でインストールすれば解決はできるので、一応は問題ないかなと思います。で、あと、もともと僕自身が姿勢制御だとか制御のコードだとかっていうのに興味があるっていう話をしたんですけど、ファームウェアっていうパッケージの中のモジュールズっていうフォルダの下に、たくさんフォルダがあるんですけど、そのうちのアティチュードエスティメーターとか、これ姿勢の推定値っていうんですね、いうやつとか、あとはコントロールっておそらくこれが姿勢の制御とかポジションの制御を行ってるモジュールになってるんだろうなっていうことで、この辺読んでいけば何かしら知りたいことが分かりそうだな。でさらにはこの辺を修正加えて、SITL でシミュレーションを回してあげれば新しい制御
予測を、試すことができそうだということが分かりました。で、一応私の方からお伝えすることはこれで以上なんですけど、ドローンコードまだまだ始まったばかりですので、僕自身も全然知らないところから勉強し始めたところでした。こういったシミュレーションってすごい動いてて分かりやすいので、これをとりあえず動かしてみて、そこから何か新しいものを掘り下げ、興味があるところがもし思いつけば、そこから掘り下げていっていただければいいのかなと思います。はい、お疲れ様です。ロスはですね、かなり、注目されているもので、つい最近もロスの、今日は表紙を持ってこなかった、ロスを始めるロボットプログラミングのところですね、カバーを取ってきちゃったので、本当はこんな色じゃないんですけれども、発売されました。シミュレーター、僕もMac の上とか Windows 用の有料の3万円とかあるいは8000円ぐらいのものを使って、本当のプロで練習したりとかもするんですけれども、落とさなくて済むので、絶対にお得ではあります。この場合は練習をするためっていうよりはちゃんとロスをドローンコードの中でロスをやっていくっていうのと、あとはやっぱりコードを変えた時にどういう挙動をするのかなっていうような話があるので、多分そういうところで使い方が一番いいんじゃないのかなと思います。で、そうですね、今彼も言いましたように、ドローンコードっていうのはとにかく始まったばっかりですし、でその中にロスが入ってるっていうこともついつい、いつだったかな、去年か今年の頭ぐらいだったかな、やっぱりネットでちょっと流れまして、シミュレーションできるよっていうことで、すごい感じが僕の中にはあったんですけれども、そういう意味ではですね、ぜひこういうようなものをちゃんと使ってですね、モデル、機体のモデルもですね、いろいろと作っていかなきゃいけないかったりもします。今どうやって作るのかも実はまだよく分かってませんので、そういうところも重要になってくるのかなと思います。で、何か質問ありますか？はい。この資料って公開されるんですか？はい、公開予定です。ありがたいです。そうですね。実は、公開、するよと先に言っちゃうと誰も来ないんじゃないかと思ってですね。実は発表する人たちにはですね、ちゃんと了解を取っておりまして、で後ろのビデオももちろん流れておりますので、日本アンドロイドの会として、ビデオも流れますし、資料も出ます。で、それ多分それぞれのスライドシェアかなんかで出ると思いますので、Facebook とかを見てる分にはどうお知らせすればいいんでしょうね。Facebook の中にドローンコードっていうグループ作ってあります。入っていらっしゃる方、半分ぐらいいますね。そちらではまずアナウンスすると思いますので、あるいはもしかしたら日本アンドロイド会の、何かのメーリングリストでも出るかもしれませんので、そこで、入れさせていただくということかもしれません。皆さんすぐこの会が終わりましたら、数日にスライドシェアの方に上がるんじゃないかなとは思っております。はい。で、他に何かありますか？はい。先ほどから紹介されるドローンキットでコントロールした状態をここに反映するっていうシミュレーション上で反映するみたいなことはできます。あっちの方でもできるようになります。多分マブリンク使うからできるんじゃないのって想像はするんですけど、つながりさえ多分できると思いますね。内政僕らも勉強しながらやってるという状態のもんですから、はい、多分大丈夫だと思いますので、どっかでとにかくログ取ってどう動かすかって形だと思うんですけど、あと広さとかがどういう形で表されるのかがちょっと分かんない。表現がどうなるか、そうですよね。そうですよね。
スマスター URI っていう URL とは、URL とポート番号が出てきてるので、ここに接続すれば、マグリンクで接続すればつながると思うです。そうですね。まあ、ごめんなさい、まあ、僕らもまたそういうところをすいません。作業系ですよね。どんな感じなのかっていうのと、まあ、あと僕らも気になってるモデルですよね。モデルを増やしていかなきゃいけないんだろうなとかって思ってるんですけど、他にはありますか？ないですか？はい、じゃあちょうどいい時間になりました。どうもありがとうございました。